ね。結構車通るね。軽めかな、ここはね。まずこっち側がちょっと通ってくる。あ、来ないか。来そうな雰囲気は。はい、マルさん、こんばんはね。いらっしゃいね。うん、抜け道っぽいね。書いてあったの。僕は初めて知ったから。じゃあ行ってみようかな。赤で、今日も赤で迎え入れたもんね。赤!3 回目の赤。サラさん、もうやばいんじゃないの。森ですかい。ほらほら、もう赤出てるよ。やばくない、ちょっと。もう赤だよ、赤。もういきなり赤よ。なんかちょっと、うわあ、すごい、4回目やばい爆裂モード入ってる。サラさん、これやばいんじゃないの。早いぞこれ、赤。実は5回目レンチャンモード入った。やばい、ダブル。やばくね、やばくね。もう5回だよ。やばいだろ、こういらっしゃいね、どうもこんばんは、どうもね。今やばいだろ、ちょっとこれ。サラさん、初めて3回出てんだよ、ここもすでに。これ赤来るぞ。6回目の赤。やばくね。ちょっとマジ爆裂モード入ってるよ、ちょっと。やばくね。もう6回だよ。サラさん、これやばくね。7回目。やばー。やばい。モード入ってる。7回目。止まらない、止まらない。7回だよ、もう壊れたように赤になる。8回目、止まらない、止まらない。8回目、やばくね、ちょっとマジで。ちょっと待って待って待って、8回だよもう。止まった、止まったか。やばくない、ちょっとこれ。8回だよ。ここで5回出てるよ、もうすでに。いるよ、ここ。終わったか、レンチャンモード。全部赤だよね。いや、これ久々だよね、赤レンチャンモード。もう8回でなかなかないよ、今最近。
わったか。これはお化け探知機ってね、赤が出るとお化けがいる、襲ってきてるんですよ。ってことで、うん、今ここやばいですね。ここ腐敗出てます、もうすでに。ここで老婆の霊が襲ってくるんでしょうか、ね、襲ってきてるんですね。なんかちょっと香ばしく線香の匂いするんだよね。ちょっと待ってよ、これ動いてないで8回ってやばくない？てかこれがやばいんじゃないの？この木が、この木がやばいんじゃないの？実はそう、うん、じゃあこれ1回なかなか出ないんだかって。普段ほとんど1回出ればいい、ほんといい方なの、ほとんど出ない。それがもう8回です。あ、トロさんこんばんはね。そういう風に言うとね、やばい場所だよ、ここ。サラさんが普段いっぱい通ってるところが、まさかのお化けモード。お化け連鎖モードに入ってます。後ろ振り向いて。また来たぞ、これ。あ、ヨナさんこんばんは。え？なんか今落としたよ、ドンって。え、黄色になってる。濃いブルー。お化けいるぞ。なんかあった。うん。内首トンネルは電波ないんだよね。行ってるか分かるけど。線香の匂いするんだよね。おお、え、なにこれ。キープアウト、キープアウト、突っ込んだこれ。死んでるよこれ、これ死んでんじゃない、ほら見て、バーコード死んでるよこれ。そういう意味か。これ最近死んでるぞ、これ。ほら、これガードレールがあったんだよ、多分。これがほら、ないじゃん。めちゃくちゃほら、取れちゃってるでしょ。曲がってるじゃん、ほら。事故突っ込んで死んじゃってんじゃない、これ。倒れてた、今。そう、だからだと思う。全個全個持ってない。今そうだよ、これ絶対。これ突っ込んじゃって多分取れちゃって曲がってんだよ、ほら曲がっちゃってるじゃん、ほらガードレールが根元が折れちゃってるから。ほらほらセメントしてるぐらいだよね。これだよ多分。例えばだからね、ね、息子さんの運転でね、お母さん高齢の方が乗っててぶつけちゃって死んじゃったとかね。あなたの方もね、いらっしゃいね。これ警察のテープではない。警察のテープはね、あのあれになる、これ、え、氷やこれじゃねえよね、じゃねえよ。警察のテープはこれ市のテープだね、市のテープ、うん、警察のテープはね、あの神奈川県警って書いてある。だから全部取れちゃったんだよ、だから曲がってるもんね。え？え？なんかプルルルルルルってなんか
助けてくれた。なんか今聞こえたやつ今俺は。プルルルルルって。いるの？いるの？なんかね線香臭いんだよねちょっと若干。うっすらと。なんか匂いんだよね。ちょっとこれ俺知らなかったこれ。ってことは負けた赤になるこれ。聞こえた？なんだよ。わかんないな。なんか落としたね。これマジでやばいんじゃないのこれ。実は。実はマジでやばいんじゃないこれ。結構明るいけど意外とほら人通りも多いし。あの人こんばんはね、いらっしゃいね。すごいほら傷だら傷になってる。そこって聞こえたな。マジなんか今聞こえたよ。なんか変な笑い声。もともとなんかこう交通量があって引いちゃってるのもあるんだけどね。結構交通量多いもん。交通量多いもん。いや、寒天現場かわかんないけど事故じゃないかな。爆弾は何か老婆の霊が出る機械だったけど、なんかね香ばしく匂うんだよね。さっき霊は聞こえなかったけど、なんか止まってたんだね、怪しい君は。結構交通量多いんですよ、何人も。こんなに多いんだ。ちょっと向こう調査してみようと思ったんで。邪魔入っちゃった。いけない、はい、高評価よろしくお願いします。言ってないですよ。なんかじゃあ本題の向こうはちょっと逆側がやばかったかな。高評価よろしくね。ありがとうね。ではじゃあこっち側ちょっとですね。なんだろうね。寂しくなる。押しました。ありがとうね、どんどんね。いやどうかな。いないな。いいですか。ありがとうね。こういう人なかったら。擦れた跡すごいあるんだけど。ほらキーッとこすっと曲がってぶつけ、よくぶつけてんのよ。なんかすごいぶつかってるよ。久美さんこんばんはね、いらっしゃいね。赤今日今8回入れてるトータル。今日2箇所でまだ8回。今日なんか当たり日みたいで、赤の最初3箇所出て今日ここで5箇所5回入れてる。連続で入っちゃったモードに。襲われないよねあれとね。そう新規ポストなんだけど、なんかあるのかね。あー来た、北村さんありがとう。そばちゃんね、ありがとうね、温かいもの。そう、そばちゃんありがとう、助かります。皆さんありがとう。はい、皆さんステッカーが今ね、あの残り5セットですよ。あの早回しです。欲しい方は買ってください。よろしくお願いします。納期は来週の金曜日で発送になりますね。それまで振り込んでくれれば。はい、阿部さんこんばんはね、いらっしゃいね。今回はね、クリスマスバージョンがあります。さらになんとあの
有名な方のステッカーになりましたね。あの僕のストーカースーパーマル君のステッカーが円形でねあります。まあ、この辺かな。あと5セットメディクリ、なんか引っかかってる、絡んじゃってない、もう絡んじゃってる。ほら、普通は出ないんだよ。2個でゲット、何か、ん、あ、メリクリね、そういう意味でね。そう、メリクリスマスバージョン。うん、こっちいないな、なんかな。やっぱさっきのとこだよね。こっちなんか静かだもん、見てると。やっぱり、向こうなんだね。はい。ラムさん、こんばんはね。雨大丈夫だったなとかもあったけど、うん、一時期はちょっとダメかなって、明日にしようかなと思ったんだよ。なんか天気予報ずっと見てると、なんかずっと9時から雨なんですけどね、あ、もうダメかなと思って、明日にしようかなって一瞬思ったんだけど、なんとか行けたわ、予定通りね。プリウスがね、そこなのかな、やっぱ向こうだべ、こっちいないな、ばあちゃん向こう。はい、伊沢さん、おやすみなさいね、またお願いしますね。こっちだべ、黄色だよ。やっぱここだろう。ここだよ。ここ。花さん、こんばんはね。ステッカーね、5枚3000円ですよね。おまけがなかったら5枚でもいいですね。6枚でおまけが1個あるんですけど。そう。もしよかったらね、抽選会18人できますんでね。送料込みです。ん？いないか。うん。はい、ありがとうね、こさんね。みんなそうだな。見るよ、ピッて鳴るの、サラさんちょっとガン垂れちゃったよ、もう怪しい顔で見ないでしょ、誰かなと思ってはい、花さん、こんばんはね、いらっしゃいねだってピッて鳴らされたから何よと思って、俺なんかしたって、俺一応歩道にいるんだけど、見て、歩道にいるのよこんばんは。だってサラさんがね、クラクション鳴らすから、俺何もしてねえ、横断歩道じゃない、この歩道にいるよと思って。ありがとうございます。これだけで帰る。はい、すいません、どうも。
あれなんですか、カルさんこれやばいよ。はい、ですか。これね、はい、ファミチキじゃないからチキン。あ、ありがとうございます。すいません。これあったかいの。あ、入れちゃっていいですよ。持てないもん、持てないもんだって。そう。これ携帯持ってください。ちょっと重たいですよ。じゃあ私明かり持ってよか。重たいですよ。でも軽くなったんですよ、これ。前にから。で、カルさん持ってます。こんばんは。こんばんは。え、ここ通るんですか。通る通る。やばいじゃん。え？誤解なってたよ。やばくない？線香の匂いしてたもん。いや、この線香はね。うん。飛び込むんでしょ、ここ。この辺で、しょっちゅう。この辺確か飛び込んでるよ。何人も。で、あそこぶつかってない？あれ。ね、あれ死んでるよ、多分。だってあれのガードレールがないってことは、曲がってるってことは相当な勢いじゃなきゃあそこになんないから、多分死んでるよ。カオス。無理で近い。え？もう少し近いですか？そこです。あ、そうなんです。気をつけて帰って。ありがとうございます。すいません、どうも。いつもありがとうございます。すいません。ただただ差し入れもらいました。ありがとうございます。気をつけて。はい、どうも。やっぱ死んでるよ、ここ。ただもらって。絶対死んでるんですよ、これ。突っ込んじゃってんじゃね、だから酔っ払ってとか。あ、落ちた。バケタンが。あ、バケタンが落ちた。不吉だ。また取れたか。バケタンがまた1個取れちゃった。バケタンが1個。はい、どうも、ありがとうございます。気をつけて。ありがとうございます。そう。バケタン1個取れちゃった今。ダメだ。あ、踏み切れない。いや、なんかブチビじゃないここ。え？来なかった？あ、いいですよ、こんばんはね。いらっしゃい。なんか今、大人の声来なかった？いねえぞ、ここ。さあ、もう一回来ちゃったよ。でも、大人の声来たけど。あ、いろいろ、こんばんは。え、今来なかった？なんか女の声で。え、聞こえない？嘘。いや、今聞こえたぞ、今。大丈夫、こんばんは。え？今何？この声。なんかね、かぶるように喋ってた、今。聞こえたよ。聞こえない？なんか聞こえたよね。なんか言ってるよ。戻って、戻して聞いてよ。なんか。じゃあ、笑い声っていうか、なんか喋ってた、なんか。何を、なんとかってなんか聞こえたんだけど、っていうか。今来たからわかんない。バケタン8回出てるよ。何をなんとかってなんか聞こえた。何をなんとかってなんか。やばいね。女の声だ、ここだよ多分キーポイントは。ちょっとおかしくないやって、ここだ、こんな風にやってこれだけ気がする。なんか叩いてる、なんか次こうやばいかも。もしかしたら昔なんかあったんじゃないかな。うん、あ、 DM ね、ありがとうね。あの、いつもの講座ですね、前回と。あ、わかんないかな。うん、ちょっと待ってね。そう、今放送してるからちょっと待ってね。はい、こんばんはね。あ、ありがとうございますね。あ、講座わかります？花さん、いつもの講座わかるかな。そうで、振り込んでくれるとか。うん、来週金曜日に発送します。わかります。じゃあお願いします。じゃあそのできれば早めにお願いしますね。木曜まで振り込んでくれれば金曜日には発送できると思います。あ、なんか攻め。なんか重たいんだけど。
はい、じゃあお疲れ様でしたね。次行きましょう。あ、フラッグ。